辛い便秘によく効く腸もみマッサージをお伝えしていきます。なぜ辛い便秘には腸もみマッサージなのか。それはお腹の上から直接的に腸を刺激することができるからなんです。そのことで本来持っているその腸の動きが活発になって、結果あなたの便や老廃物をですねどんどんスムーズに出してくれるからとても有効なんですね。でその時のポイントなんですけれども、腸もみといってもいろいろあるんですが、今からお伝えするポイントはこちら。1、力を入れすぎないことです。2、指を立てないこと。そして3、指の腹で優しくマッサージをすること。そして4番、毎日続けることなんです。このポイントを無視してしまいますと、腸はとってもデリケートな臓器ですから、かえって緊張してしまって硬くなってしまったり、効果が得られない可能性がありますから、もう十分このポイントは押さえてくださいね。そして何でもそうですね、毎日コツコツ楽しく続けていきましょうということです。では早速今からその腸もみマッサージの動きを説明していきたいと思います。もうすっごく簡単なんです。いかがですか？難しいのって続くの難しいですよね。難しい動きは続けにくいですが、私はもう超簡単で、しかも辛い便秘に効果があるマッサージを今回ご用意しておりますので、まず基本の動きをマスターしていきましょうね。もう簡単です。見えますでしょうか？見えます。私こちらお腹がありますね。でここの真ん中が私のおへその場所です。でここからまず上下に指、まあ、3本ぐらいの幅でツボの場所を取ってください。で今度は左右でまた指3本の場所、そして全部でツボが8箇所あるんですね。で今お伝えした上下左右の間にツボがありますから、全部で8箇所あるんです。で使う指をご説明します。指は全部使うわけではなくて、人差し指から 1,2,3 本分、この2から4指までですねを使います。で重ねて押していくんですけれども、ここで、まあ、一番先にお腹に触れる指はあなたの利き手の方がいいと思います。上手に圧をかけることが、まあ、できやすいからなんですね。そしてこの手をこう重ねていきまして、先ほどお伝えしました力を入れすぎないこと、であと呼吸があります。できれば腹式呼吸で行ってください。なあ、腹式呼吸というのはですね、どういう呼吸かと言いますと、息を吸う時にお腹が膨らんで、吐く時にお腹がこうへこむという呼吸が腹式呼吸。ただしですね、この腹式呼吸ちょっと難しい場合があるんですよね。ですからできない時はもうゆっくり吸ってゆっくり吐くだけでも OK です。できる方は息を吸う時にお腹が膨らんで、吐くときにお腹がへこむということを腹式呼吸で行ってください。そしてこの今からお伝えする腸もみマッサージのベストなタイミングは朝一番です。朝起きたときに、その起き上がる前にお布団の中でですね、仰向けになりながら行っていただくのがベストです。もちろん立っていただいてもお椅子でもできるんですけれども、できれば仰向けで起き上がる前にということがポイントなんですね。で私は今このようにこう立ち姿勢でお伝えしております。見にくいといけませんので立って行いますけれども、あなたは仰向けでぜひ行ってみてくださいね。では早速練習してみましょう。スタートポイントは右の脇腹からなんです。ですからここですね。そして時計回りに押さえていきます。で一箇所一箇所このツボに8秒かけて、ふーと息を吐きながら8秒間押していきます。そして押し終わったら息を吸って次のツボに移っていきます。よろしいですか？なので一番スタートは右の脇腹から、おへそのすぐ右横ですね。そしてゆっくりゆっくり息を吸って吐いてを繰り返して8箇所押さえていく。でこのステップを1としたら全部で5回5セットしていきますよ。大丈夫でしょうか？では準備はよろしいですか？できればあなたは仰向けになっていただいて行ってください。
ではスタートします。ではご一緒にまた屈伸していきますよ。いいですか。ではまず手を指を揃えて右の脇腹からスタートです。じゃあ息を吸いましょう。そして吐きながら8秒です。3はい1、2、3、4、5、6、7、8、はいこれ吸いましょう。で手を離したら次のポイントで吐きます。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って外したら今度吐きながら次のツボに、はい1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、はい、吐きながら次です。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って吐きながら次です。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、はい次のポイントに、はいツボです。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸いましょう。はい吐きながら次のツボにスタート。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸います。はいラストのツボです。1、2、3、4、5、6、7、8、あと4回続けますよ。はい吸って吐きながら右の脇腹、1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、はい吐きましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、はい吐きながら1、2、3、4、5、6、7、8、はい1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、私と一緒に進めてくださいね。はい吐きながら1、2、3、4、5、6、7、8、はい吐きながら押します。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、はい吐きながらおへその下ですよ。いいですか。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って離して、はい次のツボです。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、3セット目です。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、はい吐きながら1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って離して、はいリラックスした呼吸ですよ。3、4、5、6、7、8、はい吸って、次のツボです。1、2、3、4、5、6、7、8、はいもう一回吸って吐いて次のツボです。1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って離して、はい吐きながら次のツボを1、2、3、4、5、6、7、8、はい吸って、離して吐きながら今度おへその下ですよ。大丈夫ですか。4、5、6、7、8、はい立って吸って吐いて、はい1、2、3、4、5、6、7、8、さあ前次さ4セット目ですって、はい吐いて1、2、3、4、5、6、7、8、だんだんお腹柔らかくなってますよ。はい吸って吐きながら1、2、3、4、5、6、7、8、
5、6、7、8、はい、吸って離して、吐きながらスタート。今おへその上です。1、2、3、4、5、6、7、8、はい、吸って吐いて次のツボです。1、2、3、4、5、6、7、8、はい、吸って、はい、吐きながら1、2、3、4、5、6、7、8、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、優しく押せてますか？はい、吸っておへその下です。1、2、3、4、5、6、7、8、もう少しですよ。はい、吸って、はい、吐いて1、2、3、4、5、6、7、8、さあ最後ですよ、ラストセットいきましょう。はい、吸って、はい、吐きながら今右横です。1、2、3、4、5、6、7、8、はい、吸って息を吐き続けながら8秒ですよ。1、2、3、4、5、6、7、8、はい、腹式呼吸で、はい、吐きながら1、2、3、4、5、6、7、8、はい、吸って離して、吐きながら8秒間キープ。1、2、3、4、5、6、7、8、はい、次おへその真左です。1、2、3、4、5、6、7、8、はい、吐いて1、2、3、4、5、6、7、8、あともうちょっとです。このおへその真下です。1、2、3、4、5、6、7、8、はい、ラストです。吸って吸って、はい、吐きながら1、2、3、4、5、6、7、8、はい、お疲れ様でした。今の動きを朝、あなたはこの腸もみを続けていくことで、もう本当に辛い便秘とさよならすることができるんです。さあ、いかがだったでしょうか。このチャンネルではこのように様々な腸活法、ダイエット法を、健康法をお伝えしております。そのことであなたが健康的で綺麗に痩せるを応援しております。ぜひ高評価ボタンやチャンネル登録をしていただきまして、どんどんご参加くださいね。私とても励みになっておりますし、本当に嬉しいです。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。